大勢のお運びいただきまして厚くお礼申し上げましてございます。私の方も相変わりませんバカバカしいところ一席お付き合いを願いまして失礼をさせていただきます。まあ、落語と申しますとも我々同様という頼りないのが一枚出てまいりますと、まあ、お笑いが多そうでございまして、こんにちは、おう、聞いたんやないかいな、こっちに入んなあれ、大喜利、いや、実は今、源さんに会いました、横町で、そったらな、早いけ、すぐいて呼ばれてこい、あ、聞けば、お宅にただの酒があるそうでな、ただより安いもんないさかい、これから行っていっぱい呼ばれてこうか、って出てきまして、すまんけど、いっぱい呼んどくなれ、大喜利ことなんで。相変わらず厚かましいなお前は、この世辞から今日のお前ただの酒たなもん、いやそらお前さんの聞き間違いや、うちはな灘に親類があるんで、そこはな造り酒屋でな、毎年酒ができると私の飲むだけ持ってきてくれる、今灘から酒が来たという話をしてたや、そらお前さんの灘とただの聞き間違いやろ。あ、さようか、灘でか、えけどなだとただとあんた空で書いたらちょっとの違いや、一杯ぐらい読んだら気の汚い、どっちが気が汚い、お前のこっちゃ酒の一杯にな、ご馳走せんことないけどな、ただの酒の一杯も呼ばれようと思ったら方便の嘘おべんちゃらというものをごりなあれ、その方便の嘘おべんちゃら言うと、いやちょっとは人に嘘をつきなはれちゅうね、あ、そらいかんわ、うちのばさが言うてたね、必ず嘘はつくなよ、ね、嘘ついたらな死んでからってエンマさんなら釘抜きで舌抜かれるって、これまたやめとこう、情けないなお前は、それは子供の戒めごと考えてみ、この世の中はな嘘の世の中と言うて嘘で固まった、仏の方便の嘘、神には人便の嘘、勤めする子は手練手くだ、おんまさんの子がかわい、車屋さんの帰り車、アキンドさんはな、損や元値で蔵が立つと言うて、いやー、損でございます、元値でございます、言いながらも、どんどん蔵を立ててな、それがまあ、アキンドさんの方便の嘘、お弁じゃねえや、まあ、害になる嘘はついたらいかんな、しかし、つくべき嘘はつきなあれ、かましまへんで、あれやろか、つくべき嘘をついてもかましまへんか、なた奈良の大仏さんの兄弟や言うたろか。そんな嘘ついて誰が酒飲ますな、わからんなお前は、そうやないがな、方便の嘘おべんちゃらと言うてや、お前がまあ道を歩いてるやろ、ね、まあ長いこと会わなんだ人にや、ひょっとこの出会うとし、そしたらこんにちは、ご家さんでございます、長いことお目にかかりませんが、あんさんどちらへおいででございました、こう尋ねる、さきさんがお前下へ商売用りとでもおっしゃってみ、はちゃんと酒になった、通りで色が黒をなり合わせて、男は色の白いより色の黒い方がなんとの苦みが走ってよろしゅうございます、色さえ黒をなり合わせたら大小はおかしいかなと、ほらはさきさんを喜ばす方便の嘘おめんじゃれ、覚えときなあれ、あ、なるほどあんたうまいこと言うな、そら言ったら飲ませてくれるか、うん、そらまあ大概の人やったらこれだけ褒めたら、まあ、酒の一杯ぐらいは飲ませてくれるわ、飲ませてくれるわですね、もし飲まさらんだらあんたは惑うか、惑うかというやつ、せやないが、もし飲まさらんだら今度はこの奥の手を出すのや、へえ、奥の手やっぱり脇の下からか、そんなとこ手があるか、奥の手と言うて年を尋ねね、時で朝佐々木さんが四十五とでもおっしゃってみ、ちょっと横手の一つでもって四十五とはこう見えます、いくつに見えると尋ねなかったらどう見てもが見えませんと、こない言うにゃ、あなた変わった褒めをせんなもんじゃ、なんでか四十五の人やったらとはこう見える、どう見ても百そこそこアホかお前、百というやせやないかな、男の四十一二三、これを役としたんね、ああなるほど役でかいな、いいけどあんた言うてる前に四十五の人来たらいいけど、あんた五十やったら都合悪いわ。
50やったらな、役というと若すぎね、47、8といかんかい、あさやか。だろう、60やったら難しいな。何も難しい。60やったら57、8や。そしたら70やったらややこしい。ええ加減にせや、おい。どこまでいっと、2つ、3つ若言うたらええねや。70やったら67、8。なるほど。ほだろ、100、2000に万てな年はどないになるやろな。ええ加減にせや、おそんな万てな年があるか。いや、あんたはあれか言うけど、あんた。いいとは限らんがせやろ。もし万てな年が出てきたら、ややこしいやろな、おじ。あんたは行くってやつ。あん、とはわかる。どう見ても9990。長い犠牲やお。そんな待ってた年があるかい。まあまあこれは冗談でいいが、ないとしときだよ。しかしあの遠ぐらいの子供やったら、とはおわごう見える。どう見ても7やつ。張り倒されんだお。遠ぐらいの子供は酒飲ますか。いやさだ、子供は飲ませんけどだ。子供を褒めたらね、ネキについてる親が飲ますがな。ああ、なるほど。いやいや、これはいいこと言うた。しかしな。遠ぐらいの言葉、そういう褒め方をしたらいかんせやな。まあ、あいつはね、この、頭の一つもこう、撫でながらやな。学校は何年、3年生、お年は、と、なかなかしっかりしてありますな。私、まだ12歳か知らん。2つ、3つ、これ余計に言うねや。朝よか、2つ、3つを余計に。お前ら難しいな。あ、ほなら、生まれたとのあの、小せがれはどない言うね。お前な、その憎たらそうにいい名前は、これはまあ生まれたとの八重さん、また褒めが違う。今度はな、愛想の扇の一本でも持って、ようこらおちのお坊さんでございますか、ようお声あそばしてふくふくしお子様でござります、ご隠居さんにおにあそばして長命でござりましょう、先端は二回り諸木に勝る、邪は寸にしてその気を表す、私もかようなお子様にあらあやかりたい、あやかりたい、これだけ言うにゃ。俺はまたチンピラはややこしいな。俺は火薬がいっぱいあるな。いやいや、やれやれ、まだ火薬がおうてややこしかったって、酒飲ませてもらうね。覚えな、そういう。あ、ええ、すめ。ちょっとその奥義、こっち、帰って。あ、あの、えらすめな。あの、またな、ここでいっぺん稽古しますわ。なんだそこで聞いてとくなれ、ね。よろしいか。よう、ほら、落ちるお坊さんでござりますか。うん、それでね、ね、その次や、あその次、ようお声休ませて福助はん、いや福助はんと違う、福福しお子様でござりますや、あせやせや、福福しお子様でござります、ご隠居さんにおに休ませて長命がんね、先端の身はぐりぐりで硬い硬い、邪わいすんで短くて和ます、私もこういうお子さんにあらかやつりたい、首つりたい、さよなら。ようあんなアホなこと言う。おい、間違うてる、なんやらもっと詳しい教えたる、ちょっと戻っといて。ちょっと戻っといてて、何を抜かしてきつかね。なあ、もうこれ今さら酒の一杯には呼ばれんかて、これだけ覚えといたらどこ行って飲めるわな。せんな飲みはぐりぐりで硬いやで、邪魔いすんで短くて和ますやで、私もこういうお子さんにあらかやつりたい、首つりたい。なると45、6のやつ今回な。うまいこと褒めでな、いっぱい呼ばれて帰ってゴロンと寝てこましたね。誰と45、6と、ああ向こうから来るやつどっかで見たことあるな。あいついっぺん捕まえたろか。こっちゃご計算では長いことお目にかかりませんが、あんさんどちらへおいででございました。えろ、なれなれしいおっしゃるが、あんさんことどなたさんで、あんさんことどなたさんで、あんた、あんた私知らんか。いや知らんかて、根っからを見かけしたように存じまへんな。あ、さよか、あんたまた見たことないか。そらあかんわ、さよなら。
何を、おい、ちょっと待たかい、待ってたまるか。なるほど、知らんはずや。何も知るこるくん、知らんやつは、のばさんは。誰ぞ知ってやるとおらんから。もうこ行くあたり、どっかで見たことあんな。あいつお相手ったろ。じゃあ、ご機嫌さんです。長いこと目にかかりませんが、あんたと、ちょっと待ちなれよ。あんたちょいちょい何を言うてんね。ちょい何を言うてるってあんた。どっかで見たことあるな。見たこと、今向こうでおたとくや。同じやっちゃ。さよなら。何を、おい、ちょっと待たかい。待ってたまるか。なるほど。ああさっきおったやっちゃ。同じやっちゃ。あかんわな。とおもろないな。どこど。来た。向から来んの。伊勢屋の番頭や。あいつは知らんと、岩さんは。あの、バター、こんにちは。よう、町内の人気男やないか。どこ行くね。どこ行くって、あの、長いことお目にかかりまへんな。ちょっと待ちや。長いことって、確か昨夜お前散髪屋でおたでおい。えらいとこどうたな、ほら。ゆうべ散髪へ行かなんでよかったな。あけだろ、まだ、ゆうべ会うまで長いこと会わなんだな。なるほど、まあそりゃそういうわ。ゆうべ会うまでは長いこと会わなんだな。長いこと会わなんだやろ。おたらさっぱりわや。それまではご機嫌さん。あれ、けったいな挨拶やな、おい。あ、またあんたの、どこ行ってた。あ、わしか、ちょっとこの下へ商売用でな。下へ商売用。あの、あんた色が黒なりましたな。うん、もうそろそろやろ。少しぐらいは黒なったやろな。少しぐらい、そんなんだ、落ち着いてる場合やないじゃんな。すごいところあれんで、あんた真っ黒けやだね。向こうからタトンが転がってきた。怒んなんな。男はな、色の白いより色の黒い方が、なんとの苦味が走ってよろしょうばね。色さえ黒をおなり遊ばしたら、大小はお金儲けでござりましょうからと、これは先さえ喜ばす方便の嘘をおべんちゃらや。覚えとけ。何を抜かすねん。まだ、野間さん。ぼちぼち、脇の下から手出そうか。俺気持ちの悪いやつだこれだ。あんまりな、その道の真ん中でおかしなことすな。いやいや、心配せんでめ。あの、また、あんた、年はいくつや。何や、やぶから棒やな。いやいや、もう、わしはな、年を聞かれるのは誠につらい。ああ、そらつらい、そらつらい。どうせ、禅のいる話やな。やさがで横町のうどん屋に巻くとこ、な。白女子。おい、白女子。いや調べられてるみたいだな、おい。いやいや、何か言うと、私は今年いっぱいや。いっぱい不調できやがったな。いっぱいとは、和合見える。どう見ても八分目。あの、バケツにいっぱいか。バケツに年入れな。違う。四十や。ああ、四十。とは、おわこ。悪い年やな。私、四十五から上聞いたね、私。四十突き落ちや、そら。あの、ちょっと、あの、バター、偉すめ。ちょっと、今だけ四十五になってもらえまへんか。そんな、お前、年上になるの嫌やで。皆さんまあそら嫌やけどな、すぐにこう下げるさかい。今だけちょっと四十五になって、アホになぶられてんねや。ほな、わしは今年四十五や。四十五とはおわこう見える。当たり前じゃアホ。
本当の土地が始終やないかい。話のしにくい男や。あんまり悪い年やな。もうそんな悪い年の相手になってられんわ。もうお前さよなら。まあムカつくな。うまくいったんやん。とったーって、ね、もうちょっと言うとこやの、飲ましゃあれ。ほんまおもろいな。ということ酒飲むとこないかいな。あんまり おもろない。あるある。今朝送ろうたけど、確か子供ができた言うとったな。子供ができたさかい近所の付き合い祝いに100円出した言うとった。これから竹屋のとこ行ってその子褒めて酒いっぱい呼ばれたろ。あこげおい竹屋いてるか。よう聞こえないかい。こっち入ってくれ。おぎりちょっと聞いたいけどな、えらい災難やそうで。相変わらず勝手けつかったお前は。えらい災難やってお前。俺とこは子供ができてめでたい。さあさあお前とこ子供できてめでたい。俺とこ祝いに100円取られてえらい災難。はっきり抜かすなこのガキは。別にそんなことせんでめえわ。まあそらどっちで、まあ、そうか 金のことを言わんとこね。でちょっとすまん、あの子供見せてくれ子供。うん、何や子供に来たってくれたんけ。奥に寝てるのは静かに行ったってくれ。え奥に寝てる。よしや分かってけ。お酒だ。よう産んだな。やらかったやろ。竹谷、子供どこにいてんね。子供そのお酒の横に寝てるやろ。お酒さんの横。おい竹谷、お前ところかかえらい子産みよったな。ほらまた大きな子やな。こんな大きな子初めて見たさかいな。けど竹谷なんやな、この子お前らに一つも似てないな。おいまたボツボツ嫌なこと言い出しやがった。みらわしにも似てる言うてるがな。みんな似てるてか。いや似てないわ。大丈夫。お前生まれたてからお前歯が抜けてハゲちゃうんでしわくちゃで、そらうちのおじやが寝てんねん。おあこれはおじやんか。なるほど。何や ひねてると思った。そらそやこんなん出てきたらびっくりするわ。あもう一つこっちか。そうかもう一つこっちや。そうっと、あいてたいてた。かわいらしいな。かわいらしい手してるな。もみじみたいなかわいらしい手や。こんなもみじみたいなかわいらしい手しやがってから、お前祝いのおっさんの100円を取った。もう100円返すわ。もう返す。いやばもういもういもうい。一旦出したやつを今さら返せ。な汚いこと。おい竹谷、これこう一番人形みたいなな。お嬉しいこと言う。ああ止まった。あとは何も言うな。ええか、その一言が気に入った。今までの水に流すと嬉しいな。一番人形、どういうとこが一番人形みたいな。いやどういうとこか。たまに腹を押さえたらキュンキュン泣きよる。殺してしまうで。ええかげんにこっち来い。いや怒んな怒んな。あれな、竹谷、おいこの子あのうまいこと褒めたらいっぱい呼んでくれるか。そらそうやないか。お初めての子やないかい。うまいこと褒めていっぱいってケチなこと言うか。お3杯が5杯、5杯が10杯でもごちそうする。うまいこと褒めたってくれ。あそうか、褒めたら飲ます。任せてく任せてく。よう、これはおうちのお坊さんでござりますか。改まって何を抜かすね。今さらば改まらんで分かったあるかな。分かったね。これが物の順序や、ね、もう始まったんで、ね、黙って聞いてて。よう、これはうちの坊さんでござりますか。ようお声休まして福助はん。え
いやいやいや、お前試練試練、今日はちゃんと仕入れてきたね、ご一挙さんのように遊ばして長命がで、先端の美はぐりぐりで硬い硬い、邪魔一寸で美熟をで名を増す、私もこういうお子さんにあらかやつりたい、首吊りたいで、おいおい、まだ野間さん、年いくつや年いくつや、変わってけつかんな、このガキは。年はいくつやって、生まれたての子はみんな一つと決まってあるがな。ああ一つかとはお箱を見える。何を抜かすねん、一つの箱を見るやったら一体いくつに見えんねん。うわあ、どう見てもタタとしか見えん。ようこそのわけで厚懇礼申し上げます。私のところはもう相も変わりません。ジュゲームという子供のお噂を一席聞いていただきますが、我々同様という頼りない男を一枚引っ張り出しますと、まあ、お笑いの材料でございまして、こんにちは、うん、キーさんやないか、長いこと顔見せなんだがどないしてて、さあこっち入り、美容院えれ合算しては、いえ実はだうちのあんた家内がな、子供を産みましてな。おう、なるほど、お子さんを産みなしたのか、そらめでたいこっちゃな。今日であんたちょうどこの初なんかに当たりまんねん。おう、生まれてかわいそうに用なかったのかい。誰が、いや誰がってお前、その八重さんがや。いや子供は他者です。いや子供は他者ですってお前、今お前確か初なのか言うたな。へえ、あの生まれて初めての7日目やさかい初なのか。お前蹴ったね、言いようがあるか。生まれて初めての7日目やったらお前七夜と言いなさい。えとんでもない、あんた渡らと何も貧乏したってあんた子供まで七に置かんで、ね、子供七に置くやつがあるか。そうやないがな、生まれて初めての7日目を七夜と言い、6日目を6日だれと言うて、それぞれこの言いようがあんのじゃ。あ、さようか、それ知らんさかいに、あんた、あ、そこでな、この名前をつけようと思ったね。けどあんた、名はその人の体を表す言うてな、なかなか難しいこっちゃってね。でこういう難しいことはな、ことのよう分かったこのやつに教えてもらわないかんさかいな。でまあことのよう分かったやつやったら、あの横町のあのデコボコやったら何でもしてけつかるさかい。でこれから行って教えてもらっていこうかいて今出てきたね。すまんけどちょっと名前つけとくなあれ。ようしゃべるなお前は。まあまあ喋んのはかめへんわい。そのデコボコというのは誰のこっちゃい。でなるほど、あんたそこにいてるな。いてえでかお。いやこれあんたに言うてお前ね、私の言うのはな、こういう難しいことはな、ことのよう分かったこの お方様にやな、お方様に教えてもらわないかんで。でまあことのよう分かったこのお方様やったら、あのお横町のおデコボコ。おデコボコというやつがあるかい。まあまあお前さんのこっちゃ気には止めよう。お前でどういう名前をつけてほしい。いやあのなるべくな、このめでたい名前をつけてほしい。お前ね、死難受けや出世する保険付きってのやぞ。えら難しいな。じゃあ何かめでたい名前をつけてあげよう。そうやな、あめでたいとすると、まあ文字から割り出すというと、ことぶき限りなしと書いてジュゲムというのがめでたいとしてあるな。ええ、あのであのジュゲムさんでな、で名前はどないまん。ジュゲムさんや、ジュゲムな、いやおもろいな。あのもう他におまへんか。そらまだあるわいな。そうすると五行というものは擦り切れる試しがないからめでたいとしてある。そこで五行の擦り切れんさんというのはどうやな。五行の擦り切れん、あほなあの話題とか、あの山田という名字や境に山田五行の擦り切れん殿ってなもんでな。まあそういうわけやな。なるほど、おもろいな。そらもっと他におまっか。そらまだある。そうすると、海の水、海の砂利、魚、それらはいつまでたっても過ぎる試しがないからめでたいとしてある。そこで貝砂利水魚の水魚罰というのはどうや。貝砂利水魚の水魚罰、
ほらまた冷たい名前やなもじ。ほらそんな冷たい名前はあんた年がら年中あんたしょめたりしますよ。そらそういう冷たい名前言いまいわ。あ、もっとこの浮かれそうな名前おまへんかな。浮かれそうな名前か。そうやな。そうすると雲の行く末、風の行く末、末のわからぬことは皆めでたいとしてある。そこで運行松の風行松というのはどうやな。運行松の風行松ほらまた今度やら軽すぎてな、や空へ飛んできそうだな。そういうあんた落ち着きのない名前はいきまへんで。もっとあの人間らしい名前おまへんやろかな。だから人間らしいというやつがあるかい。人間はな、飲み食いするところに住むところが肝心とした。そこで食うねるところに住むところというのはどうやな。食うねるところに住むところ、ほらまた厚かましい名前やろもし。そういう厚かましい名前あんた人に嫌われまんがな。そうでしたろ。そらあんた人に嫌われるような名前はいきまへんわ。もっと他にめでたいのお前か。そらまだあるな。そうすると正月のおしめ飾りにはやぶこうじというのがなければならんものとしてある。そこでやぶらこうじぶらこうじというのはどうや。やぶらこうじぶらこうじな。あんたの言うてる名前なんや。さっきからおもろい名前ばっかりやなおじ。もっとあの他にめでたいのお前か。そらまあなんぼでもあるけども、そうやな。そうするとパイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンダイ、ポンポコピーのポンポコナーというのはどうや。なんやもし。なんやだ、タヌキの腹包みみたいなんだ。ポンポコポンポコ言うとはな。そらだどういうわけだね。こらええこと聞きなった。こらな、わけを話さなわからん。昔モロコシにパイポという国があって、そこにシューリンガンという王様とグーリンダイというお妃があって、でその中にお生まれ遊ばしたのがポンポコピー様にポンポコナー様のお二人のひい様。その方々は偉物であって長命呼ばしたという、なかなかめでたい名前としてあるな。あ、なるほどな。やっぱり訳聞いてみなわからんもんでな。しかしな、そういう名前より何かこの国産で一つ頼みたいけどな。国産というやつがあるかい。まあまあ私の考えてるのには、長く久しい命と書いて長久命、または長く助けると書いて長助さんという名前がええと思うが、どうや。この中の一つ寄ってつけたら。あ、しかし困ったな。そない行さんと名前言うてもろて、あんた皆めでたいとするとあんた私困りまんがな。そうでしたろ。もし先であんたうちの子供にあんたおかしなことあってみなあれな、あの時のあない行さん名前言うてくれはってんさかいに、こっちの名前にしといたらよかったなと、後日愚痴の伝よに何やったらもういっそのことそれ皆つけたろうと思うねんけどな。それ皆つけたろうって、お前そういうお前長たらしい名前が覚えられるか。覚えられるかって、あんた私の可愛いあんた一人息子だ、一生懸命に覚えま、教えとくなれな。教えてあげよう。しかしな、こういう長たらしい名前はな、二三度口移しでやってもなかなか覚えられ、分かりやすいの紙に書いてあげる。ちょっと待ちなれ。さあ、分かりやすいようにな、金で書いてあげた。家持って書いて覚えなれ、あやか用金。なるほど、ほらまた長い名前やな、ほら。え、いいおぎおぎ。ほなろ、また後ほどな、家内と子供連れて礼に上がりますさかい。根からお愛想なしでごめん。何を抜かすにゃ、お愛想なしで言ったらこっちの言うこっちゃ。アホは喜んで帰ります。家へ帰るなり、そのへんてこな長たらしい名前はおかみさんで話をいたしまして、暇に明かし二人して一生懸命に覚えてしまいます。ところがそのへんてこな長たらしい名前がその子供に会うたと言いましょうか、虫気一つなくつ風一つひかず七八つまで順調よう成人をいたします。ところがこの近所の子供ですな、子供というのは器用なもん、いつのほどにやらそのへんてこな長たらしい名前を覚えてしまい、朝早うから学校行きなどが誘いに来てな。十ゲーム十ゲーム五校の数力で海砂利水魚の水魚松、運魚松の風魚松、食うねるところに住むところ、やぶらこうじぶらこうじ、パイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンダイ、ポンポコピーのポンポコナーの長久命の長助さん、学校へ行きましょうか。まあよう誘いに来とくなった。
宇宙の寿元も寿元も五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、運行松の風行松、食うねるところに住むところ、ヤブラコウジブラコウジ、パイポパイポパイポの修林岩、修林岩の偶林台、ポンポコピンのポンポコナーの長久命の長助、まだ寝てますねんわ。今起こします、ちょっと待っとくな、今起こしますさ。これ、寿元も寿元も五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、運行松の風行松、食うねるところに住むところ、ヤブラコウジブラコウジ、パイポパイポパイポの修林岩、修林岩の偶林台、ポンポコピーのポンポコナーの長久命の長助や、お友達が誘いに来たはりまして、早起きて学校行きなれ、これ早起きんと遅なりまして、起きなれんかいな、これ寿元も寿元も、おばあちゃん、もういっぺん聞いてたら学校遅刻しますさかい、先行きますわ。それからというものはあまりにも長が長いもんですから、学校行きの友達が姉妹に誘いに来ようなってしょうな。ところがまたこのこせがれが悪いの悪ないの、手にも足にも負えません。自分より年上の友達をおば竹でぶったとか殴ったとか、頭に大きなコブをこしらえた、わーわー泣きながら言いつけに来てなる。おばあちゃん、あんたとこのな、十ゲーム、五行の釣り切り、海砂利水魚の水魚罰、運魚罰の運魚罰、食うてるところに住むところ、やぶらこうじぶらこうじ。パイポパイポパイポの修理が、修理がのグリッテイ、ポンポコピーのポンポコなの長久命の長助さんが、わたいの頭叩いてこんな大きなコブこしらえたで、おばちゃん。まあ何かいな、そしたらあのうちの寿元も寿元も五行のすり切れ、書いてるついてる水魚は運行松の風行松、食うねるところに住むところ、ヤブラコウジブラコウジ、パイポパイポパイポの修林が、修林岩の偶林台、ポンポコピーのポンポコナーの長久命の長助があんたの頭叩いて大きなコブこしらえた、まあそらすまんことした、勘にしてやっとくれや。ちょっとあんた、あのうちの寿元も寿元も五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、運魚松の風魚松、食うねるところに住むところ、ヤブラコウジブラコウジ、パイポパイポパイポの修林が、修林岩の偶林台、ポンポコピーのポンポコナーの長久命の長助がこの子の頭叩いて、あんた大きなコブこしらえた言うて言いつけに来たはりまして。おい何かい、そしたらあのうちの寿元も寿元も五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、運魚松の風魚松、食うねるところに住むところ、ヤブラコウジブラコウジ、パイポパイポパイポの修林が、修林岩の偶林台、ポンポコピーのポンポコナー長久命の長助がお前の頭叩いて大きなコブこしらえた、あーそらすまなんだ、おっちゃんが悪かったな、直したらさ、どこへ見せて、ディエート。おいこら、嘘ついたらいけんねん、お前こういうもん何もあれへんねん、いけん。おっちゃん、あったんだけどな、名前言うてる間にコブがへっこんでしまいました。相変わりません、バカバカしい大古いところは一席聞いていただきまして失礼をさせていただきます。まあ、我々この落語と申しますと童謡というものが集まると、まあ、話の始まりでございまして、よう、みんな寄ってんな、うん、待ったやねんけ、お前いつ戻ってきて、今この町内戻ったとこや、またお前この通りわらじを履いたままや。いやそれやったらそうだ、お前言うてくれたらみんなで迎えに行くねがな。いやいやもうそんな大層にしてくれない。でみんな寄ってどらして、いや実はな、あんたがあの旅立つ前にかかってたあの仕事があったよ、あれがおとつい片付いて昨日勘定、今日一日、まあ、骨休みや、懐に金があって暇があるさかいな、いっぱい飲もうかというみんなで話をしてたとこやな。おい、しかしどやな、おい松田も帰ってきたことちゃ飲む話はまた
松さんが落ち着いてから改めて、いやいやそりゃいかんやなおい、みんなお前楽しみにしてんねや、ええがな、一人足らんためにお前なんかみんな寂しがってんで歯が抜けたようにて、ほんでな、こうしてみんなやったらいつもあんたの噂してんねで、普段始末しててもいたという時で派手に狭い、まあ、若いもんでできんこいっちゃってみんな感心してんねや。しかしなんやな、伊勢にはあの古市とかいうやら面白いとこあるせやが、なんとこの面白い土産話があったら聞かせてくれるか。まあ面白い土産話どころかお前今度の旅でえらい恥をかいて戻って、へえ、あんたが、うん、実はな、帰りにこの京都を見物して、まあ、大阪まで30国で帰ってきたやが、まあ、骨の中の話というのは大抵相場の決まったもんや、国ところの尋ね合い、あんたはどこ、あんたはどこと、まあ、順番がわしに回ってきた、まあ、隠すことでもないさかいね、私は播州姫路でおますとこない言うとな、あ、姫路と言うたらあの堺歌の神様18万石のお嬢か、播州一藩から土地結構なところでと、まあ、そこまではよかったや。すると中の一人がな、あ、姫路と言うたら有名な皿屋敷のあるところでなと聞かれた、ね、姫路に住んでますけども皿屋敷というのは聞いたことおまへんとこない言うとな、何を言うてなねあんた、播州皿屋敷と言うたらあんたなかなかあんた有名なもん、こんなあんた小さな子供でもしてますせ、 あんた姫路の方に違いはないけども城下のお方やお前な、どこぞ在所の方でした、いやいやそれはまあ誰しもまあそのところを聞かれたら一番繁華な土地が言いたいもん、そこであんた姫路と言いなはったが城下のお方やお前、どこぞ在方の方でしたろ、いやそうでなかったらあんた有名なんた皿屋敷を知らんはずがない、時に今年の米の出来はどうでおまん、安城百姓扱いにされてしもた、なんじゃ嘘ついたようになって腹立ったけども、まあ、知らんさかい仕方がない、だまーって帰ってきてやが恥をかいて戻ったというのはお前このこっちゃ、あそらいかんでおい、なまあ姫路のもんや言うてお前さらしき知らんてなことは恥かいて戻ってもしゃあない、せやだか恥かいて戻った言うてるわ、ほんでお前知ってるんかい、いや俺知らんアホかお前は、知らんねて偉そう抜かんな、おい徳さんあんたどないや、わたいもそんな話は聞いたことないな、よねあんたは、わたいも知らんな、まさんは知らん、ほら早いなおい、もう尋ねるやろって口開けて待ってて、そんなもん口開けて待ったりすな、おい、ほら何かい、ここにいてるもんこれみんな知らんのか、おかしいやないかお前、みんなお前姫路で生まれて姫路で育った人間やで、それがお前皿屋敷を知らんて他の土地の者が見なしてる、まあ、東西元暮らしというのは心こっちゃな、またこれからもあるこっちゃどこでどういう恥をかかんでも限らんでやろ、みらはそれでいっぺん裏の親さんとこに聞きに行こうか、何を、いやみらはそれでな、あの裏の親さんとこに聞きに行こうっちゅうねん、いや 裏の親さんってあの六兵衛か、そうや、いやそれはやめとき、なんでってお前あんな口の悪い親父ないでお前、こんなこと聞きに行ってみどないボロクソに言えりゃ分からん、いやないか、お知らんこと教えてもらうにやない、口の悪いくらい辛抱せえが、みんな早く出てこいよ、おやさこんにちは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 、よう、ちいと陽気がようなるというとあちゃらもくれがろくでもないスコタンを並べてうせさらしたなで、またお前ら今日は何しにうせさらして、なせやさか俺来んの嫌や言うてんの俺は、え、おやさんこんにちは、よう、わら松やないけ、聞きゃわら伊勢参りをさらしてけつかったって、どがいしょうないのに伊勢参りやなんて、ほんでいつ戻ってうせさらして今戻ってうさらしましたよな、おやさん実はちょっとおやさんに聞きたいことができましたね、この姫路に皿屋敷というのがあるんやそうでな、まだまだまだ見たら俺まだわらじを履いたままやないかい、あ旅先で
姫路の門と言うた手前、皿屋敷のことを聞かれ返事がでけえで恥をかいて戻ってうせてやる。実は相談にそんなとこあるんでか。何も知らんかっけなお前らは。この城下をなちょっと西へ外れたところに大きな井戸のある古い屋敷跡があるやろ。へえ、あれはさ、車屋敷。そうや、土地のものは皆車屋敷というが、皿屋敷というのはあれのこっちゃ。ああさよか。なんやおい、いや車屋敷それやったらみんな知ってんねやな。おい、しかしおいさ、あのと古い屋敷はどなでそない有名だね。お前らな芝居や浄瑠璃を見たことないのんか。播州皿屋敷と言うたらお前なかなか有名なもんじゃ。昔この姫路の代官でな、青山鉄さんという男があって、そこにこのお菊という腰元を奪った。これがなかなかの別品じゃ。鉄さんそのお菊に思いを寄せ、手をかえ品をかえさまざまに口説いてみたが、どうしても言うことを聞かん。そりゃ聞かんわ。誰やそこでおかしな声出した。なんで聞かんねん。聞いたらすまんが。誰に？わたいに。そっち行けアホ。このお菊にはお前三平という夫があるのじゃ。それにミサを立ててどうしても言うことを聞かんさ。そうなるとや、かわいさ余って憎さが100倍、なんとかしてこのお菊を苦しめてやろう。家に伝わる10枚一組の青いの皿という宝物を、これをお菊に渡した。これは身共の先導が将軍家より拝領したる大切な宝物。もし万一のことがあるならば、鉄さん身に変えてでも申し訳をせねばいならん。必ず粗相のないようにと聞いてお菊が驚いた。それほど大切な宝物、腰元風情の私にと思うたが、襲名は無駄しがたし、かしこまりました。我が部屋へ持って帰って直しといた。鉄さんお菊の留守を狙うて、その皿を一枚抜き取って隠したんだ。へえ、そうしておいてこれ、先日預けておいた皿急に入りようじゃ、これ持ってまいり、まあ、何にも知らんお菊さん、かしこまりました。鉄さんの前持ってきて1枚2枚と皿の数を改めたが、それ1枚頼まんやな。へえ、なるほど。びっくりしたお菊が震える手先で1枚2枚3枚4枚5枚6枚7枚8枚9枚何度数えても1枚たら、こりゃどうしたことかと泣き崩れているやつをオーバー冷ややかに見下ろした。鉄さん、ほら菊、その方はこの青山の家で畳をなさんとして皿を一枚抜き取って隠したに相違あるまいさ。誰に頼まれてその皿をどこに隠した？まっすぐに白状いたす。元より身に覚えのないことや知らぬぞん。ゼロの一点張りや。おのれ不届きな女め、この上は痛い目を見せずでも白状させてみせる。これへ来い。髪の毛をつかんでズルズルズル井戸川に連れてくるなり、あららまで縛り上げ、頭の上からザルザルと水を浴びせかけ、ほむける殴るの攻め、せっかく余つさえ余った縄の端で井戸の中に吊るし、上げたり下げたり下げたり上げたり、半死半生になっているやつをは太い弓の折りを持ってきて、ピシッひぃ、たとえこの身がせることだとも、さらさら命は惜しみませぬが、盗みのお命が悲しゅうござります。どうぞもう一度皿の数を改めさせてくださいというやつをば耳にも留めず、おのれ強情な女め、この世は家中への見せしめ、成敗してくれる。長いやつばずらっとぬくなり、肩先からザクッと切ったか、けさかけじゃ、これからこれザカ返す刀で縄の結び目をばプツッラバーン、無残な最後や。これで腹の虫が癒えたわいと、鉄さん我が部屋へ帰ってくるなり、冷や酒をばグーとあおると、そのままゴロッと寝てしまう。
星本殿はそこら辺りを片付けてそれぞれ我が部屋へ引き取ってしまう。世間が静まろうがな。へえ、おい、そんなおかしな返事すな、お。夜が次第によけて牛滅の頃になるというと、お菊の沈んだ井戸の中から青い陰火が一つぼーすー大引いて鉄山の、ね、館へと寝ていた鉄山が胸元を締め付けられる苦しみでふっと目を覚ますと枕元にお菊な体おのれ迷うさま枕がスパーッと切りつけると姿が消えてしまう。下腹が痛い。川へ参る。鉄さん便所の戸を開けると中にお菊の姿驚いて帰る。廊下の隅にお前お菊の影がいいかな鉄さんもお前反狂乱になってお前狂い死にに死んでしもた。へえ小山寺直さん人の一年というものは恐ろしいもんじゃ。お前らみんなあのお菊虫という虫を知ってるか。へえ確かあの前でこう髪の毛がパラッとなって手がこう後ろにくぐられたようになってるぞ。おやあれがお前お菊の亡霊や。怖いもんねな。しかし親さんそれはよっぽど昔の話でしゃろ。話はよっぽど昔やが幽霊は今でも出るぞ。え？あの幽霊今でも出ばっか。まあ今お前時刻たがえず車屋敷の井戸から出るがな。さようか。ほなちょっといていこう。おいこらこら。どこ行くねん。あのお菊の幽霊見に行きまんねん。ほら朝寝抜かしたのほら。そらまあいかんとは言わんわい。それから言うとくとお前らみんな見に行くのやったらお前気ぃつけていけよ。何に気ぃつけまんね。わからんがっきゃなこのがっきゃ。お菊の幽霊はな出てきたら必ず1枚2枚と皿の数えおむね。ええか。くまーいちゅう声聞いたお前震いついてお前死んでしまうぞ。なんなあんなことおまっかなおやさん。何にも知らんがっけなこのガキら。昔この姫路の相撲取りでな日落としという男や。これがな大阪相撲で十両まで取り登って帰ってきたさらもなかなか立派な体した男や。それがなそんなバカなことがあるかい。酒の力を借りて車屋敷井戸の際で隠れて待ってると時刻が経ってお菊が出てきた。くまーいちゅう声聞くなりガタガタと降るでシャタ飛んで帰って医者に見せたがもう手遅れじゃ。それからというものは三日三晩えらい高熱を出してお前狂い死にに死んでしまった。これが何よりの証拠やないかい。あの親さんほんならでなそのくまーいちゅうの期間なんだら大丈夫だな。うん。七枚ぐらいで逃げて帰ったら命に別状ないわ。あ、さよか。おい、今晩みんなそれとお前車屋敷行こうか。何を？いや、今晩みんなそれとお前車屋敷幽霊見に行こうっちゅうねや。幽霊？いや、幽霊を見に行こうかっちゅうねや。なんかキャラこのわけや首振っててはっきり返事せやあんたら幽霊を見に行こうっちゅうねんやめとく。いやはっきり抜かしたなこのわけや。なんでやなんでてせえにお前らなおやっさんの話を聞いてへんねやな。くまーいっちゅう声聞いたらお前震いついて死んでしまう言うてるがアホやなこのわけや。己こそなおやっさんの話あんばい聞けアホ。
七枚で逃げて帰ったら命に別条ない言うてれないけ。いやさささ、そらそらそらお前の表のうまいこと言ったらいいわやな。はいはいって、お前幽霊でお前ひょっとお前根性の悪い数の読み方はどないすんの。なんやねんその根性の悪い数の読み方って。せやないか、アホやなこいつは。一枚二枚と順にいたらええで。もしもお前五枚六枚七八枚来いなあ。もうわやめとく、やめとけ。ほんだら情けない楽器のこの楽器は。おい徳田、あんたどないすんねん。おい俺行くで。おい偉い偉い、あんたはやめとく、俺は行くと人数がちょうどこの半分に分かれます。さあほたら行くと決まったもんだけど、今夜の俺とか集まってくれるか。え、いやいや時刻を見計らおうて出ていくねん。分かってるな。酔いから集まってまだ時間が早いので、このちびちびこう飲みかけます。酒というやつはこれから飲んでどこでトーンとこう繰り込もうかという時にはこの先に楽しみがありますから、ええ具合にこの発散しますの。だけどこれから飲んでこの幽霊を見に行こうというさ、あら飲めば飲むほどだんだん陰気になってきます。え、わいか、わいもういらん言うてるやろ。なんぼでも他に飲み手があるやろがな。俺ばっかり進めや、え、いや嫌い嫌いやないわいな、嫌いやないけど、さっきからも蹴ったね具合の俺。まあ、名前行さん入れんといて、うん、もうちょっとでね、ちょっと、ダウ、行さん入れなっちゅう、ドッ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 と、あんたらまあ、こぼれたらもったいない言うと知らんな、あんた。けったいな酒やな。何や知らんけど、飲めば飲もうとだんだん酔いが冷めんねん俺。もう時刻もええと思うねやな。出ろな、ぼつぼつ出かけようか。よかろう、ぽいと思って出ます。ただ今の姫路というところはえらいにぎやかなところになってございますが、昔は田舎の城下町、城下を一歩外れますというと寂しいことは言うまでもなく、田んぼや畑の間は細い道が続いております。そこを人塊で飛ぼう飛ぼう。さあみんな出といて。うん、you
せいやもう何や ぼちぼち車屋敷の塀が見えてきたで。当たり前やねん、車屋敷さして歩いてね、塀ぐらい見えてくるわ。そら分かってるわよ、分かってるけど、こう早見えるとは思わなんだ俺な。お前らみんな寒いことないか。別に寒いことないけど、お前それはもうそう言われてみると、まあ、どことなしにゾーッとするやろな。お前もさっきからどうぞ寒気してんのに、もうせっかくここまで来たけど、もう帰らせてもらうわ。なんで、いやなんでってお前、塀見たらダメで、お前これぞうぞ寒気すんねんで、ひょっとあんな帰ってしもうてやで、幽霊も何も身に間にガタガタと震いついて死んでしまうというようなことになったら、もう何にもならんだからな。わいも帰らせてもらおう。あそうか、帰れ。あその代わり言うとくぞ、これから道でおともな、友達ってなことは言うな、ええか。お前らなもん友達仲間でおると思ったら情けないんだろ。もう帰れ。つらいな、友達仲間省かれるのつらいけど、命に変えられんさかいな。えらいどなたもすんまいな、帰ってしまう。お先、さよなら。ちょっと待ち。犬にやったらな、気ぃつけていねえよ。お前な、そのおかしい物言い方すな。何に気ぃつけんねん。せやないか、大きくの幽霊かでな、井戸の中から出るもんと決まったもんやないで。人の大勢いてるとこよりも透けない方が出やすいから。お前が一人でとぼとぼ帰るやろ、岸田に矢部際を通ってきたやろ。地蔵さんのあるとこか。そうや、あそこはな、もうなるべくならもう通らんようにしてはいねんか。いいに、よけ帰られへんがな。連れてもらう、当たり前じゃ。早くやおう。あこわ、あこわ、何がそない怖いの。お前昼間偉そうに行く言うたやないかい。いやさ、あの次はみんなが行く行くと、俺釣り込まれて行く言うたやん。えらいこと言うたな、こら。せいや、うるさいだってな、このガキは。なんやねん。いや違うねん、わいな、一番後歩いてるやろ。誰かこう後ろからこうついてくるような気がするね。えらすまんけど、お前の前歩かして。こんな情けないガキやな、このガキは。前を歩け、前を。えらすまん。あ、徳田、えらすまん。あんたの後ろ歩かして、後ろええか。皆すまんけど、わいのぐるりずーっと引いてる。もっとひっつけて、かめへんって言うと、かめへんの。これでちょっと気が落ち着いてきて、前から幽霊に出てきて、前のもん食われたら後ろはシュッと逃げたね。後ろのもん食われたら前へシュッと、ね、でこっちから出てきた、こっちシュッ。何がそない怖いね、アホ。情けないガキやな、このガキは。お前の思ってるようにやで、幽霊がお前ぐるりから出たらええわ、アホ。人の言い過ぎ寝る男、頭の見せて。ほんまに頭の上から秋山、誰と上上がって横になれ。なあ、ほんができるか。早く早い。わーわー言いながら車屋敷やってまいります。井戸の際を取り囲んで、今かと待っておりますうちに時刻が参ります。牛水の頃になりますというと、井戸の中から青いインカとともにお菊の姿がそれを指して、
ら飯てっさんどの出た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 、こらこらどこ行くな、ほ一人で逃げたらあかんだよ、ほやな逃げるとこみんな一緒に逃げねえ、じっとしてじっとして、一枚二枚、そら数読み出しよったで、おえみんな間違いに勘定しとけ勘定、三枚四枚、そらあと三枚やで、おえみんなこっちに逃げるように尻からげて尻からげよ、五枚六枚七枚、そら逃げ、うわい気をつけや、ほんとに人がこけてるよ、こけてきたら足の骨が折れねえから、お前気をつけや、ほういや、あ、怖っ、あ、怖っ、こんな怖いの初めてや、あ、怖っ、明日の晩も行こうアホやな、このわけや、そらい怖かったら以外でもええさ、お前らそら言うけどな、俺は逃げしなね、ふっと後ろ見た、お菊さんってええおなごやな、あんなびっぴ見たことないわ、明日の晩も行こう、こういうやつが出てまいります、明くる晩も連れ立って見に行く、七枚で逃げて帰る、何事もない、そうなりますというと面白なってきた、それからというのは毎晩毎晩車屋敷行く、人数が増える一方、しまいには近郊近在から噂を聞き伝えてやっていく、昼間から場所取っとくな、座るとはないもんびりでもなりますというと、表でダフ屋が、あの、大丈夫、大丈夫、井戸際のいいとこ2枚切符を売り込んでおるよ、酔いから集まってみんながワイワイ騒いでますわし、偉い人なんだ、ほんまに偉い人気なんだ、これまたお菊さんが別品やさかい、そうでんや、なんだあれ幽霊やなかった、ほっとく女子やおまへんで、わたらな、もう20日間ちゅうのは毎晩来てまんねんで20日ぐらいで偉そうにいなんな、わたらあんた三月からずっと来てまんねん、さよかなんでな、今日はえらい始まりが遅まんな、あんたな、その芝居見に来たみたいに始まり、いやそうかでな、いつも今自分もお菊さん出たはったんで、いや私ちょっと気にしてまんねん、昨日な、どこのアホや知らんけど、あんた酒を備えてまんねん、あんなもん酒備えてええのんかいな思ってたら、あんな若い女子の前な、言ってたらお菊さん、その酒飲んで今でも井戸の中で管巻いてるってな、なあほなことおまっかいさが言うたれまへん、な相手も若い女子だ、毎晩のこれだけの大手のお客さんの前出てくんね、同じ衣装でやからは、今日はこっちの着物でしょうか、こっちの風船でしょうか、衣装好みしててつい出が遅れる、な芸者みたいにいいな、ワイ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 騒いでますで時刻が参ります、お菊さん因果とともにそれさせて、うわーやや待ってやした日本一起こしやす幽霊はアイスやったら、タラゾキューだ、今日も一つええ声でよろしおます、うらめしデッサンドの浅川坂どうですまじ、あの情のある目は一枚二枚、おぎゅうだ、今日はちょっと声がおかしおまんな、風邪ひいてまんな幽霊でも風邪ひきまんねえな、もう三枚四枚五枚六枚七枚、さらにげうえ押すな押すな押すな、わたいが押すねえ、お前がと後ろから押していきまんねえ、八枚九枚10枚11枚おい、えらい蹴ったな具合や、な幽霊魚さ数読んでるで、おい13枚14枚15枚おい戻ってこ戻ってこ、いや怖いけどもなんでもないんだもん、幽霊お前15枚や言うとるが16枚17枚18枚ばかりしてですか、いっぺん言うだろうか、いやいや、よろしいよ、渡り任しときなあれ、おいこれらボケかすどない思ってけつかな、ほんとら
己はな皿が9枚しかないためになそれで殺されて恨めしで出てくるなほんだらそれに今聞いてたら10枚11枚ほっといたら18枚やんのかいとあんたらもっと商売に勉強せえドアホポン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 偉そうにいいなあなほらあんたに言わねえかで私かで商売出すそれぐらいのことちゃんと分かってますわ強情なガキやなこのガキは分かってけつかってなぜそれは行さん数を読んだんじゃ2日分読んどいて明日の晩休みまんねえ相変わりませんバカバカしいところを聞いていただきまして失礼をさせていただきますやもめたらちんほどもうちにいず屁をこいて面白もなく一人住みやもめほどこの絶えない前ございませんな微妙なお話でございますけどもおならを一つこいてもそうですけど、まあ、人がこの大勢集まってますと、まあ、ええ具合にこの発散をするもんでおいえお前今やったやろえ何をとお前そこでプーンと俺知らんで知らんとはそっちからお前匂いがしてるがな匂いしてる言うたかと俺知らんがなもうそないなってで後ろ回って尻肩がい尻肩がいぬくもお前人がいてるよってねこういう具合に発散しますのこれあんた一人で平行いてみられこんなおもろないもんお前ねプしょうもないこれでしまいや割に愛するなもんこうにございました我々同様というこのやもめでございます夜中のふっと目覚ましよってかなんだよ今自分だったらもう決まったように目覚めやがんねよおう寒っ寒いと思ったらいっぺんにしょんべんがしとなってきた痛って俺怖がりやね俺なあれおとついの晩やったかなしょんべんしようと思って裏の戸を開けたら高に言うとが立ってきてつかびっくりして飛んで入ったあくる朝見に行ったらなんや自分のふんどし干しといて取れんのは自分のふんどしで驚いてるようじゃあかんなよ辛抱して寝てくましたろこれがしょんべんがこみ上がってきよってなういてこましたれ裏の塔はこう細めに開けよってじゃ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 まあ、あの裏へ来やがったクソ坊主いつでもこりゃ今自分なったらあのちゃん名前でやりやがんねんええー、わいしょんべんって言ったやちゃん名前しょんべん止まっとまったこれほっといたらこれ臨病になるわむか、まあ、つくなこれから影をできたろおい坊主ちょっとあげてくれおいおい坊主ちょっとあげてくれ深夜に及んで門前をに交渉で訪れるは多層なり人となるぞ何を抜かしやがるこんなお前長屋に門前もくともあるかほんだら早いかよ裏の記録じゃおう林家の記録殿でござるか泥でござるかってもったいつきやがるなあんたらお前早いかよただいま開けまするでしばらくお待ちくだされお入りくださいおいボズちょっと待っとってくれ何をお惑いいたします何をお前俺映画正面出たちゃんの前だ正面止まってもらほっといたお前臨病になるがちょっと待っとって
これはこれはご無体な仰せかな。ご無体な仰せ、こら、ほんだらその茶の前でそれやめたらどうやねん。いや、これはやめるわけにはまいりません。なぜお前それやめられん。いや、これには司祭がござる。司祭があるか御祭があるか知るか、あんたらお前それがためにこっち選びの手にゃ。ほなほな坊主、その司祭一の一平聞こうか。では記録殿、まあ、身の申すこと、まあ、一通りお聞きくだされ。我こそは陰州鳥取の藩にして島田十左衛門が一子島田十三郎と申する者、江戸大番の右に法要にいざなわれ、いや、よしわらへと参り、三浦へ高尾となれなじみ、雨の降るよも風のよも、かよい冷たる土手八丁、ついにそのことが御前の耳に入り、屋敷は閉門、好みは追放。その頃仙台の殿金と高尾は釣り替えなし、三俣川の川下にて高尾丸との御船を築き、船中にて寿玉石が高尾割れに定量を立て、いや、いかないかな、並川かぞ一徹単領の綱宗公無残や高尾を下げ切り、高尾割れの枕べり立ち一部始終の物語、我それ聞くより黒髪それおろし、土手の道鉄と改名いたし、いや、昼夜若たぬ常念仏。司祭というは格のごとし、なんのかんのってこの山子坊主、あかんわめ、俺は芝居見てしてるやろ、もう芝田十三郎ともっとお前いろいろしろよ、お前ええ男や。いや、しかしそれがしに相違ござらぬ。相違ござらぬって、なんでお前その証拠あんのかい。その証拠というのは、我より高尾に送るし品は千匹猿の割り口が埋まった高尾より、我に送るし品は魂返す半言公って、18日は観音公や言おうてない。うん、その子などなんのかい。この子は火の中にくべますと高尾の姿が朦朧と現れる。へえ、朦朧と現れる。えらおもろいな。え、いや、わしな、もう今さら帰っても寝られん。その高尾で見せてもらおう。いや、しかしこれはあざに炊くわけにはまいりません。何を抜かしやがる、あざに炊くわけ、これマイス坊主。さあ、マイス坊主言われ言えたら高尾見せたらええねん。せやろ坊主、おい高尾見せ。そうおっしゃれば見ずには収まりますまい。ではしばらくお待ちくだされ。タンスの引き出しからうやうやしく取り出しました紫ちりめんのふくさ、中から小大箱を取り出しまして火鉢大箱をネギに寄せます。その小大箱爪ですぐて火の中にくべますと青いインカが一つ、ぼーら不思議やな高尾の姿、ありありと。何やってるか分かってもらったか。高尾のビラビラのかんざし、つけないけど節約しておまん。お前は島田十三さん。そじゃ女房、高尾でないか。偽と交わせし半言公、あざにやたいってくだしゃんするな。なんのあざにたくものか。いや、そなたに会いたさ見たさ。その子の切れ目が縁の切れ目。なむたがお幽霊とんしょうもない、なむあびだ、なむあびだ。出てきよったな、おい。
ええー、おなごやないかい。毎晩ちゃん名前でやるはずやな、おい。あ、実はな、俺もな、3年前にかかしなして、いや、すまんけどな、その子、半分だけ送れんか。しかし今、高尾が申しました通り、あざに耐えてくれるなというほどのもの、人さんにあげるわけには、そんな汚いこと言うな。な、お前がかかの顔見て、俺がかかの顔見て同じやな。行さんやないやな、少しだけ。人さんにあげましても、高尾より他のものは、あれ、根性の悪い逆境です。それあの、どこどり売ってるやろな。広い世界。売ってあるともなければないとも申しません。両道駆け上がんねこれだけ。まあもうええな、お前らの少しらもらうかてはの、俺らこれから薬屋行って探してくるええか。それから遠慮せずお前もやれ、俺もやるとかい。で二人で行くけど、お前は競争しようええか。できるだけ果てるやるよ。さよなら。アホは喜んで帰る。家帰るなり、ありもせんぜに二重も懐に掘り込むなり、ポイと表に飛び出しよった。なるほどな。しかしおもろいもんやな。え、あんなもんくべたらスーッと出てきよったな。ああ不思議やなか、高尾の姿、ありありとドロドロドロって。嬉しいな、3年ぶりに加賀に会えるわ。3年ぶりにかかに会えるはええけども、こうくらいとどこがどこやわからんな。あ、せやせや、酒屋と薬屋は匂いでわかるきはな。確かこの辺にと、これは違うわ。ここやここや、昼間看板かけてる釘がぎょうさん売ったるわ。おい小鳥屋、ちょっと開けていか。おい小鳥屋、ちょっと開けていか。ちょっとちょっと何をしてなんや。もういいえな、誰やと思ってろと、どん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 叩いてはる。早起きて行きなはれ。おい早上げてくれ小鳥屋。おい何をしてる、早行きなはれ。早行き、早行き、早行きなはれ。早行こうと思って、わいのふんどしがないね。ふんどしがないって、何がためにふんどしなんか外したんや。何がためにふんどし外したんや。そんなこと言えるか、ほやな。おい早上げてくれ、ことりや。おいうるさいな。ちょっと待っとくなよ。どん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 、今開けば。こっち入んなあれ。えらすまん、ちょっと二十文がくれ。二十文分かってまん。二十文何をしまんねん。何をだ。それ見言うてるやろ、はよわけ言うてん。ぐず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 忘れてもうた。さあ、あの火の中へくべるやつ。ああ火の中へ、あ、隠すべ、隠すべ。そんなもん違う、火の中入れたらスーッとこう出てくる。あの、あら不思議やな、高尾の姿、ありありとドラドラって。ちょっと二十文、おい、加賀、加賀、明かりを行さんつけ、明かりを。夜中の蹴ったね、人出てき。あの、大丈夫。あんた、何を買いに来なはってん？わからんかな。お前は、島田。十座さんって二十文。いいよいいよ、気持ちが悪い。おい、かがどこも行くな、お前のね、気ぃついたや。あの大将、あの夜中何を買いに。わからんがっきゃな、このガキは。
そじゃ女房高尾でないか。高尾二十もそんなもんおまへんわ。うちはちょっと待って、あの昼間看板出しまんねんけどな、日が暮れると看板を中に入れば、それがそのきっかけのうちら品物の名前が書いてまんねん。それを見とくなれ。ああなるほど、行さん書いたら初めからそれすもん、すもんというのは顔役か。おい、つぼん取りに顔役っていうのあんのか。それあんたはつぼん取り公役。公役。その次がチキンタン。チキンタン。それあんたは千金タン。ああ、千金タンって、けったいな書きよ。あんたの読みは悪い。その次が腰高富山半言タン。あんたうまいことすかたん読むな、もし。そらあんた、越中富山の半言たん。ああ、越中、越中富山。ちょっと、近づいてきた。越中富山の半言たん。これ、18日は観音湖。あ、これや、これや。いや、これちょっとすまんけど、20分が遅れ。ハンゴンタ買うの、芝居したり踊り踊ったり。え、いや、ちょっと今入れてください。はい、おまとさん、えらすまらんだな。おい、この前行さんあるな。うん、行さんあるなって。負けておまんねん。いや、負けておまんすって。いっぺんでも余計顔を見せようと思って。何の顔でね。何の顔。これお前、火の中にくべる。ああ、かか。そんなんだ、無茶してる。そんなまた火の中くべたらあきべ。何や、抜かしてきてからね。火の中く、火の中行ったらスーッと出てくんで、あおやら、さよなら。いや、おのり一人楽しむ思いやがって、火の中くべたらあかんって、あ、帰ってきた。夜が明けずにやないかね。鑑定をこう置いてな、裏の坊主みたいなあんな火鉢の引いてケチなことさ、今うちの蚊が派手なやっちゃうけな、鑑定で派手に大きにブワーってやってこましたらんない。これでいいわ。はあ、嬉しいな、3年ぶりに蚊に会えるか。しかし嬉しいな、出てきたらスーッとこうな。お前はか。島田ジューズ。これいいか。これ向こうの坊主の名前や。俺とかそうはいかん。お前は下駄屋の記録さんか。初手女房高尾でないか。向こうは二人とも名前が揃ってるわ。うちのかかおもろい名前やな。いつらおちょんねんちゅうねんかな。初手女房おちょんねんじゃないか。もっちゃりしてけつかる。偽とかわせし半音単あだにやたいてくだしゃんすな。心配すな、20分出したら袋に山盛りあるで。えらどり言うたらんな。ほらまた今日は日がいこな。で監督の口が向こう向いたんね。嬉しになった目が見えたらええんや。ほらいいこと言うなさ。ええか、入れたらスッと出てこいよ。ええな、ほらいやーと、ほらうまいぞ、ほらいやーら、あら不思議やなかおちょねの姿ありありとドロドロドロってドロドロっと。おかしいな、今日は幽霊仲間日朝いうことなんやろな。棒とこ出よって日朝。あ、そうか、入れようが透けない。もうちょっと余計入れたろ。ほらいやなんて、ほらいやら、パルパチパチパチプッスン。そんなおかしな音せえへんで。入れたらスーッと出てくるやろうな。あーあら不思議やな。ほんまに不思議やな。おかしいな。あ、そうか、坊主とかこうで、うちのこれ粒や。安もんや。なんや、20文で餃子。もうムカつく。エリア客せえ、もう袋口みんな入れたれ。ほらお前、いやーら、どうじゃこら、うわーら、へへ、いやーら、うえー、
リョウさん、キャボリが出てきた。うわー、煙った。キーさん、キーさん、はいはいはい、ちょっと待って、ちょっと待っとくなよ。うわー、煙った。またうちのカカ吸いなやっちゃないぞ。火の中から出た暑いと表から下駄履いてきやがった。表の戸をどんどん叩くわ。そりゃ女房おちょれじゃないか。アホらしい。隣のお梅観光臭いのはお宅かい。